本積んでますか？こんばんは、ニュースプラス時事、さくらです。今日は積読のお話ですが、日本語の積読は今海外でも通じる国際語となりつつあることをご存知でしょうか？先日海外メディアで積読の知られざる効果が話題になっていましたので、こちらでも海外の反応と合わせてその話題を取り上げてみたいと思います。一体積読にはどのような効果があるのでしょうか？突然ですが、皆さんは本をよく読まれるでしょうか？私は本が好きなので、時間があれば何かと読んでいる、いえ読もうとしているといった方が正解かもしれませんが、最近は YouTube などの映像を見ることが多くなり、以前よりも新聞をはじめ活字離れが進んでいるように感じます。例えば興味のある本は買うのですが、なかなか読む時間が取れず、そのうちにまた面白そうな本が新聞に紹介されてつい買ってしまうという、何かしら悪循環に陥っているような毎日です。週末なんかにまとめて読もうと思っても、以前より読書スピードが落ちているのか、なかなか読書がはかどりません。多分この年末も同じことになるような。と私の話はさておき、一旦本を置いてしまうと、なかなかその後読む気が起きないなんてこと、誰もが一度は経験しているのではないでしょうか。本を早く読みたくて速読の本も今まで何冊も買っているのですが、全然身につかないまま本棚に本がずらりと並んでいるありさまです。本も安いものではありませんので、お金にすればとても無駄なことをしていると思うのですが、実は積読は悪いことばかりではないようです。積読の特集記事を公表したアメリカのネットメディアビッグシンクは、積読のメリットを次のように綴っています。この記事を読んでいる方の中には、一度も読まれたことのない本で埋め尽くされた小さな図書館に匹敵するほどのコレクションを持つ本マニアがいることでしょう。たとえそうだとしても、本を身近に置いておくだけで素晴らしい効果を得られるという研究結果が出ています。ある研究では、80から350冊の本がある家庭で育った子どもたちは、大人になった時に識字能力や計算能力が向上していることが分かりました。研究者は、子どもたちが幼い頃から本に触れることで、読書という行為が人生の一部となり、認知能力の向上に貢献したと考えています。また、積読は自分の無知を知るための最も効果的な方法の一つです。私たち人間一人一人の知識は非常に限られているのですが、多くの人々にとって自らの無知を認めることは簡単ではありません。しかし、読まずに積み上げられた本は無知の証明でもあります。だからこそ、積読は私たちに自らの無知を思い出させ、さらなる知識の習得に目を向けさせるのです。とても心強い記事ですよね。そもそも積読という言葉は、調べてみると遅くとも明治時代から日本に存在する言葉のようで、多くの書籍を飾るだけで読むことのない知識人を風刺するために使われました。それが近年、 CNN や BBC、 ニューヨークタイムズ紙などの国際メディアで取り上げられるようになり、今ではローマ字の積読で世界的にも通用する国際語になりつつあるようです。英語圏では2012年頃から積読というキーワードの検索回数が着実に増えていき、アーバンディクショナリーというアメリカの俗語辞書にも収録されているくらいです。さらに現在、ウィキペディアではフランス語やスペイン語、アラビア語などの8言語で積読について解説されていることもとても興味深いことですよね。それにしても、なぜ積読という日本語が海外に広まったのでしょうか？その理由は簡単で、英語には積読と同じ意味の単語がないからです。つまり、購入した書籍を読まないで積んでおくという的を置いた単語が英語には存在しないということです。まあ、日本人の私でも最初はダジャレだと思っていたくらいなので共感できるところもあるのですが、考えてみれば絵文字や津波といった言葉も、もともと英単語に存在しなかったために日本語から輸入された言葉です。積読が海外で使われるようになったもう一つの理由は、やっぱり多くの人々が共感できる悩みだからではないでしょうか。
外国人にとって積読は言葉こそ新しいかもしれませんが、その行為は世界共通です。誰もが普段から何気なくしていた行為に名前があるということ自体にとても驚く外国人も多いようです。積読を特集した記事のコメント欄には、自分のことをこんなにも正確に表現する言葉があったなんてなど、積読に共感するコメントがいくつも寄せられていたのが印象的でした。考えることはみんな一緒なんですね。このように積読は当初こそ独特でユーモアのある言葉としてニュースなどで紹介されていたのですが、最近はビッグシンクのように積読の効能に注目するメディアも増えているようです。また数ある積読効能の中でも特に注目されているのがプライミング効果です。このプライミング効果とは、人が最初に見たものから刺激を受け無自覚なまま行動を起こすことを指す心理効果の名称ですが、ご視聴されている方の中には勉強や仕事での目標を壁やノートの最初のページなど目立つ場所に書いたことのある方もきっと多いのではないでしょうか。私も大学受験の時には部屋の壁に東大合格なんて書いた紙を貼っていたこともありました。当然そんな夢は消えたのですが、勉強する景気づけには一役買ってくれましたので、これもプライミング効果の恩恵といったところになるのでしょうか。積読の場合は積まれた本が刺激になって読書が進む効果が期待できますので、積読するなら見えやすいところに本を積んでおくといいのかも。要は積読によって積まれた本はより多くの知識を得る上でとても効果的な刺激になるということです。当然ですが、本を読みたいと思っても手元に本がなければ読書はできません。反対に普段からある程度の積読をしておくと、読みたい時にすぐに本を手に取って自分の知的好奇心を満たせます。すでに1940年に亡くなっている方なのですが、アメリカ出身の実業家兼作家であり、また本のコレクターとしても有名なエドワード・ニュートンは積読の効果について次のように説明しています。たとえ読むことができなかったとしても、手に入れた本の存在は素晴らしい興奮を与えてくれます。だからこそ自分が読める以上の本を所有することは魂による無限の知識への旅なのです。本はそこに存在するだけで空間を快適にし安心感を与えてくれるので、読むことのない本も私は大切にするのです。まあ1万冊ほどの書籍を所有していたからこその言葉だと思うのですが、それでもまだ読んでいない本を大切にする彼の考えはとても興味深いと思います。というのも、読んでいない本は考えようによっては読んだ本とは違う価値を持つかもしれないからです。すでに読んだ本はその内容が分かっていますが、まだ読んでいない本はまさに未知であり、自分にとってはまだ無限の可能性を秘めています。そこには全く新しい生活や経験、知識が眠っていますので、ページを開けばいつでも未知の世界を探検できるのです。未知の世界への探検ほどワクワクすることはありませんし、だからこそ図書館や本屋さんで本を選ぶときって何かしら充実した時間を過ごしたように思えるのかもしれません。最近はインターネットから買うことが多いのですが、以前のようにできるだけ本屋さんに足を運んでみたいと思います。では最後になりますが、積読を紹介した記事についての海外からの反応を見ていきましょう。ありがとうございます。これでやっと罪悪感なしに積読を楽しむことができそうです。読書と本の収集は全く別の趣味だと思います。それでも私はその両方の趣味を楽しんでいます。私は本が大好きですが、お金と場所が限られるので、よく図書館で本を探します。なぜか図書館にいるととてもワクワクしてくるんです。私も読み切れないほどの本をたくさん買ってしまうのですが、それには理由があるんです。それはいずれ自分の子供が読んでくれるんじゃないかって、まあこれはただの言い訳に過ぎないのですが、妻は嫌がると思いますが、これでもっと多くの本を買う口実ができました。積読って私のためにある言葉だと思います。私の祖父はよく知識に囲まれていきなさいと話してくれたものですが、多分積読のことだったのかもしれません。この記事を読んでとてもいい気分になりました。
これまでは買った本を読まないことに罪悪感を感じていましたが、今そのストレスが吹き飛んだように感じます。積ん読という言葉に救われました。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければぜひチャンネル登録をお願いします。たくさんのコメントやいいね評価はいつも私たちの励みになっています。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さくらでした。